い、皆さんお疲れ様です。今日3月11日、今お昼ご飯を食べたところです。まあ、経済状況を把握するのに、まあ、飲食店でご飯を食べるのが一番わかりやすい、世の中の景気を表すところかなと思って、まあ、YouTube の取材という形で、なるべく外で、昼ご飯を飲食店で食べるようにしてるんですが、今日のお昼は、ライライ亭ですね。まあ、こってりラーメンっていうのが、まあ、目玉の、ラーメン屋さんです。で、まあ、味は相変わらず安定して美味しい。店員さんの対応も、テキパキハキハキしてて、すごく気持ちのいい、まあ、変わらずいいお店だなと思って、食事してきました。ただ、まあ、私がライライ亭、まあ、ちょっと気になるのが値段ですね。まあ、メニュー表を見て、メニュー考えたんですけど、まあ、ある程度ちょっと今日はいっぱい食べたいなと思って、頼んだ、メニューお会計最終的に、税込み1020円と、いう結果でした。内容としては、ランチの、チャーハン定食という、ラーメンとチャーハンの小チャーハンの、セットに、まあ、こってりをアップさせるっていうので、まあ、追加で80円取られたという形なんですが、まあ、やっぱり高いなと。一食1000円を超えてしまうと。で、まあ、ラーメンって昔もっと安いメニューや食事だったんですけど、やっぱり、まあ、原材料の高騰、あとは人件費の、アップ、まあ、アルバイトさんの時給のアップがやっぱり大きいかなとは思うんですが、まあ、やっぱり一食1000円はちょっと高いなと、たまにしか来れないなっていう感じの、感想です。まあ、気になったところは特に他のラーメン屋さんと比べて、本当にすごく対応も良かったし、まあ、あとそうですね、ライライ亭さんで一番私いつもいいなって思うのが、結構すぐラーメンが出てくるんですよね。頼んでから、メニューが食事が出てくるまでの時間が、まあ、全然待たされないっていうぐらいのイメージなので、まあ、本当に今、12時半を回ったところなんですけど、ちょうど12時ちょうどぐらいに私入ったんですけど、まあ、店もまあまあ混んでいる中でも、非常に気持ちよく食事ができるような状態でした。まあ、あとは私がもしライライ亭のオーナーであれば、まあ、競合他社さん非常に多いので、まあ、それに勝っていくためにはっていうことを考えると、やっぱり味はもう申し分ないので次は値段かなと。まあ、値段をまあどうするっていうところで、やっぱりまあ値下げか、まあ他社が上げるんであれば、ライライ亭自社は据え置き価格でいくというぐらいの状況であれば、まあ勝機はあるのかなと。まあ、これで各社おそらく4月から軒並み値上げになるとは思うので、まあ激しい飲食店の生き残りの戦いがスタートするかなと思います。まあ、原油価格の上昇、小麦の上昇、今朝のニュースでも言ってましたけど、まあ、小麦は結構な食品で原材料として使われているので、全く関係のない話っていう業界はなかなか少ないかなと思います。なので、まあ、当然小麦が一切関与してない飲食店も、まあ、世の中にはあったとしても、逆に今度はその後の業界は、輸送コストの値上げですね、運賃の値上げ、そういったところが、経営に圧迫することになってくると思います。原油価格、まあ、今日ちょっと下がってる感じのガソリンスタンドのプライスボードでしたけど、まあ、下がる要因っていうのは、まあ、日本は、まあ、トリガー条項を発動することはないっていう感じになってるので、まあ、一時的に25円の、
まあ、石油元売り会社に対する補助、それも一時的なので、いつまでも続けることは多分ないと思うので、まあ、暫定的に次のターゲットは、ゴールデンウィーク、まあ、観光、行楽、旅行、まあ、そういった類で、長期の休みの中に、人が移動すると、まあ、ある意味そこが書き入れ時、になってきますので、まあ、そのタイミングで、若干の値上げはもう否めないのかなと。なので、まあ、短期じゃないんですけど、まあ、そうですね、月単位ででも、物価の動向を、ニュースや新聞などでキャッチして、まあ、それに対して対応していく、本当に細かく家計を、節約していくっていう考え方をするのか、もう逆に開き直って、残業がない、定時で帰る、休日出勤もないっていう状態であれば、まあ、休みの土日、まあ、1ヶ月に最低でも、7日8日は休みあると思いますので、まあ、そのうちの半分でもいいから、副業としてアルバイトをするとか、まあ、私の YouTube と同じように、まあ、今までやったことのないことをやって勉強するだとか、何かお金につながるアクションをしていかないと、まあ、お金は入ってくるお金はよくて変わらず、最悪減ると、で出ていくお金は、どんどん増えていくという形で、家計が回らなくなるのがもう目に見えてますので、まあ、それを逆手にとって、まあ、ピンチとチャンスっていうのは表裏一体なんですけど、じゃあそれがチャンスに変えられますかってなった時に、やっぱり各々個人個人のスキル、そういったものが問われる時代になってきてるので、まだ働ける、体力がある時間があるっていうのであれば、1時間、まあ、今最低でも、まあ、900円から1000円ぐらいの時給単価にはなりますので、それだけあれば今日の来来亭のラーメン、1食分ですねぐらいは食べれますので、1時間働けば1食分、まあ、要はまかないだと思えば、まあ、十分元は取れますし、その副業から得られるスキルっていうのは、まあ、金額とか数字で表せるものではないんですけど、今後、定年退職をして老後を迎えた時に年金がまだもらえない間、働き続けなければならないので、そういった時に、まあ、スキルとして活かしていければいいのかなと思います。このままでは本当に、日本だけじゃなくて世界経済がもう非常に悪化していくような状況なので、せめて自分自身、自分の家族だけでも、知り合いの中仲間内だけでも、まあ、苦労せず3食、好きなものを食べていけるような状況になるためにはやっぱり働かざるを得ないのかなと思います。まあ、皆さん私と同じ思いの方、まだまだいると思いますが、よろしければチャンネル登録していただければ今後の動画制作の励みになりますので、チャンネル登録よろしくお願いします。またコメントやいいねも合わせてよろしくお願いします。じゃあお疲れ様でした。